3460、すごいとこまで来たと思います。いやもう9合目でこんな天候がないっすよね。ちょっと騙してごめんだけど、どうした？富士山上に行けば行くほど太陽に近くなるからあったかくなるなんて嘘だし、今日の夕方の時点でここ5度だったし。いやいや普通に寒い。いや上はあったかいって言うから。だってお前何枚着てる？3枚とかでしょ。俺ら5、6枚着てる。いやバカにしてるでしょ。いやうどん食ってバカにしてるでしょ。ってなわけで俺ちょいすごい天国ですよ。もうあったかいし、こんな天国ないでしょ。これを待っていたって感じですよ。夜暗かったから気づいたらここまで行った感はあったんですけど、これ俺今富士山いるわって感じでした。じゃがいもの嘘が悪質でしかないよね。だって上行ったら太陽があったかいからシャツ一枚で見れるって、なわけないやん。めっちゃ寒いやん。めっちゃ険しいんですよ。ここからもまだ岩の高いところに来すぎて呼吸がうまくできなくて高山病でずっと俺頭が痛いんで、早く低いとこ降りないとこの頭痛は治らないみたいなんで、早く上行って早く降りたいです。視聴者の皆様にはですね、すごく残念であり期待を裏切るような報告になってしまうと思うんですけど、じゃがいもがですね、もう頂上まで行ってて、ユーマが今リタイアしてるんですけど、早く下に降りた方がいいみたいなこと言われまして、時間的にももう俺登るスピードが遅いし、なんかみんな持ってるような杖とか持ってなくて、本当に山登りしろと、なんなら杖も持ってないレベルで来て、こっから頂上まで行ってると時間的に遅れたり迷惑をかけてしまうので、悔しいですけど自分をかばうというか、なんだろう、正直大阪まで自転車で行ったりしてたけど、もうなんか朝から移動してきて、もう限界だったし、お酒は買ったんで、まあほんと中途半端だけど、まあ今の YouTube もそういうことなんでしょうかね。俺も多分中途半端なんだよ、2万ちょっとで登録者。ここでとりあえず酒飲んで、これからも YouTube 頑張る、こうやって挑んでいく。まあほんと失敗で終わって申し訳ないけどっていう気持ちを新たに、今度は杖持ってきます。ポエムを言いません。もうポエムを今からポエム言います。最後ので、すごいいい景色なんで、その景色に向かって今俺の正直な、悔しいけど今やり遂げたっていうか、ここまで来たっていう心のポエムを読んで、酒飲んで終わりましょう。酒飲んで降りて終わろう。人生は一回だし、信じる道は一本だし、それを決めるのも全部自分だし、だから自分に好きに生きていたい。そして人には優しく生きていたいけど、自分に厳しく制限かけて、そうやってやって自分も壊したくない。俺一回さ、昔壊れたんだよ、精神病になって。多分自分に厳しく人に優しくばっか考えてたんだろうね。だからずっと自分で抱え込んじゃってストレスボカーになってたけど、今こうやって山の上から一つ挑戦して、まあ YouTube とはまた違う形でこうやって山登りっていうところに挑戦して、一皮むけたのかな。この謎のやっぱ悔しさもあるし達成感もある。その上にはまだいけるっていう意味合いも込めてなんでしょうね。恋愛もね、本当に恋愛とかいろいろなんちゃらかんちゃらありますけども、うまく言葉にできませんかね。よかったです。学校中退してそこからここまで来れたんで、なんか登録者2万が少ない多い、いろいろ言う人もいますが、始めた位置から考えたらものすごく嬉しい数字だと思います。なんか今はすごく幸せだと思うし、今俺がもうまさに山王物語、ここにいるって感じ。自分の中ではすごい達成したけど、まだまだね上がある。だからこれから山王物語まだまだね、この中途半端な 9.5 合目ですね。これは山王物語であり続けることをですね、人生いつも山登り、山あり谷あり、いや山しかないかもしれへんけど、
そういうもんだからまだ編集してないしどうなってるかわかんないけど、この景色このなんか見てなんか伝わるなと思います。佐野物語実は長編が大好きです。これからもこういう何かに挑戦する長編がちょこちょこ出ると思いますので、皆さんそちらの方も期待してください。というわけで今から富士山の雲の上でお酒飲みます。すいません、今割と高山病で頭ズキズキしてるんですけど、こういう状態で酒飲んだらどうなります？やめた方がいいです。酒やめた方がいいですか？絶対ダメです。なんですか？なんでっていうかダメです。ああ、危ないですが。はい。いやー、ちょっと雲がね、多いんですけど、やっぱり雲の上で飲むね、お酒は格別ですね。僕ちょっとチューハイしか飲めないんですけど、雲の上でお酒を飲んでね、最高の気分になって。日本一乾杯。ああ、酒は違うね。高山病で頭が痛いけど、酒は違う。うん。だね、登れなかったから焼け酒だよ、焼け酒。登れると思っとったもん。でも雨降るし、杖ないし、高山病になるし。焼け酒でバカ野郎。日本一の雲の上で飲む酒は格別じゃおい。飲みます？お酒。いやいや、ありがとう。雲の上だとね、諦めた？諦めて、もう焼け酒。もうやったらね。俺今降りてきた。富士山やったらね。うん。氷結みたいな。マスカットのチューハイですね。氷結マスカット。ようやっとれんな、こんな山登って。やっとれへんわ、ほんまに。もうね、もうこれ飲んでこれ登ってきたよね、これ。あそこに妹が2人いるけど、これ登ってきたよ。もう焼ける時だ。こんだけ登って頂上行けへんもん。やってれへん。そんな夜もあってええんちゃう？そうだよ。私はいつもハイテンション。そうだね。オッケー、ローラー。だけどもローラーも悔しさ覚えるもの。開き直ってまた明日やっていこう。そうさ、人生一本道。上りもあれば下りもある。下った後に見る山はとてもでかく、そして人生は一回しかない。素直に生きて人生を繰り返した物勝ちなのである。さあ行こう、富士山の先へ。